え、あ、教師、あ、そうだよ、今ね教師って人員不足なのから、言い方すごいあれだけど、なんか免許がなくても最悪なんか募集してるみたいなっていうのが今静岡県では出てて、からよく親から言われるの、ねえ夏樹、あなた教員の免許せっかく早稲田大学まで出て取ったじゃないの、ねえ教員にならないかって言われるんですけど、絶対やだ、私教師なりたくない、教員免許持っちゃってるから。お誘いあるんですけどね、やめた方がいい。で教育委員会もさ、私を教員として採用しないといけないぐらい切羽詰まってんだなって。私貴重な財あれの人材なわけ、免許持ってるから、やめた方がいい、無理無理、私なれない、なったとしても多分な半年ぐらいでもうダメになっちゃいそう。私教員にならないかって言われて、え、舐められそう、あ、舐められると思う。あの実際私、大学生の時に塾の指導員みたいなのやってた、小学生の、うん、教室入るじゃん、したらなんかガキが走ってきて、あーちっちゃーって言われて、何やお前ら、席つけ、ちっちゃいっすね先生、何センチっすかと、席つけみたいな、そういうことばっかり言ってたすっごいガキだよ、小学4年生で舐められてた。中学生とか教えた日にはもう終わりよねボロボロだよ。いや朝起きられない、あ確かに無理無理だね私、無理。 いろんなエピソードあるよ、私ガキっといろんな戦いとか、あとあれな、初めてクラスに入った時、小学生の一人私の顔見て泣いて泣いたの、え、なんでだろうと思って、自己紹介の時だよ、先生あー目が怖いですって言われて許さしたのね、そして、いやなんでこんなさ見目麗しい優しそうな先生が入ってきたんだよ、泣いちゃって目が怖いっつって、一回授業になんなかった時は外に呼んで教員向いてないよね一人だけ泣かせてしまった、私の目によって、いや面白い、覇気発してるから、いや本当にちょっと話しました、まあでも教員はやだな、ありがとうございました、ありがとうございましたありがとうございました、ありがとう。